さん、おはようございます。おはようございます。今週も俳優の大使と T スパイス音楽家です。花江の山上です。ブラマヨの小杉に似てるって言われる佐々木です。今週もミミサーと一緒にやってきますのでよろしくお願いします。イエーイ。じゃあ今日の行きますコーナー。あ、そうですね、うん、なんかミミさんにクイズを持ってきてもらったんですけども、はい、そのクイズをちょっと出してもらおうかなっていうところで、はいはい、自分の答えと合ってた人、またはこの答えが良かったっていう人に、うん、はがきをですね、はい、渡していただくと、プレゼントされると、はい、で視聴者の方ももらえるということです。イエーイ。じゃあここは結構僕ら気合入るんで、うん、はい、真剣にいきますから、はい、よろしくお願いします。じゃあ第1問目よろしくお願いします。お願いします。はい、お願いします。LA に住んだばかりの私なんですが、はい、こちらで見たいと思っているものがあります。はい、何でしょうか。はい、はい、大志くん、これはもう野球好きの私から言ってもらえたら、いろいろ野球提供曲してるんで、うん、これはやっぱりロサンゼルスドジャースの試合とエンジェルスの試合を見たいと、しかも前田選手が投げるときに大谷君が打つ試合を絶対見たいんじゃないかなと。でしかもそこで曲を歌いたいんじゃないかなと思っております。下手したら正解。はい、はい、惜しい惜しい惜しい、でも惜しい惜しい。おお、社長いきますってことは、ね、アメフト。アメフト、あ、どうでしょう。惜しい惜しい。分かっちゃった。じゃあ僕言ってもいいですか。僕言ってもいいですか。僕分かったです。これ、あれですよ、見たいものですよね。行きたいとこじゃなくて、ベニスビーチとかで、まあ、ジャマイカンじゃないですか。まず日本人です。ちょっと俺も微妙だと思います。裸になって筋肉美をすごい人いるんですよ、ベニスビーチとかビーチ行くと。マッスルビーチ、あ、ね、あれ見たいんじゃないですか。ちょっと、まあ、これお金は入っちゃう。グラミー賞、それは見たいは見たいけど、とりあえず今回の答えではない。ないのか。正解言っていいですか。はい、正解いきましょう。お願いします。正解は、はい、子供たちと LA ギャラクシーの試合が見たいです。サッカー。サッカーですか。サッカーか。なんだ。マリノス好きですもんね、横浜マリノス。の、あの応援歌を歌わせてもらった。そうだ、そうだ、気づかなかった。でもそういう意味で惜しい。あの大谷さんの試合も本当に見に行こうと思ってたぐらい、そちらも もちろん見たいし、はい、グラミー賞も見たいし、ある意味正解なんです。でも男の人肉体美ではないんでしょうか。すごいよ。わかりました。じゃ じゃあこの中から、はい、この人にあげてもいいんじゃないかっていうのを、はい、じゃあ、だだだだ、あ、回答を持ってこなかったお花屋、ありがとうございます。ラッキーだ。ありがとうございます。ありがとうございます。その選択あります。まあ、要はこれが人生というものでしょう。そうですね、そうそうそう、はい、今回お子さんもお姉さんにね、はい、一緒に来ていただいてね、はい、収録にお邪魔させていただきました、すごいよね。でも太陽みたいなママなんかね。そうですね、で子供に聞いたら、いや太陽じゃなくて鬼じゃないからなんてね、そんなことないよ。どうかな。さっきすごい言うこと聞いたもんね。あ、あ、言うこと聞いてた。うん、もうやっぱり飴とムチがね。飴とムチは大事ですよ。大事大事。うん、今週も、時間が来ちゃいましたね。はい。それでは、今回もですね、ロングビーチにある東京ギルトという店から、放映してます、ラーメンとハムカツ。じゃあカツサンド。カツサンドですね。ありがとうございます。カツサンド美味しいよ。今週もですね、オーディエンスの皆さんに向かって、一言お願いします。はい、今日も良い一日を。 Have a good one. Thank you. Yeah. See you next week.